こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、ノカプエオというタイトルのメレの歌詞を手がかりに、ハワイ語文法のお話をしてみたいと思います。まずタイトルのノカプエオなんですけれども、のっていうのは、何々のためのとりあえず訳していい言葉なので、カプエオ。フクロウという意味ですが、ここでは船の名前として使われているので、プエオ号としておきます。のかプエオは、プエオ号のためのという意味になります。悩ましいのが、ミュージシャンによって、この脳のところをなと歌ってたりするんですね。のかプエオとナカプエオは、やっぱり意味が違ってきます。脳となでどう意味が違ってくるのか。一番の歌詞でそのあたりご説明してみたいと思います。この1行目の文が1番の最初の歌詞です。ノカプエオカヒキアロハ。この文章は短いですけれども、ノカプエオカヒまでと後半のケアロハに分けて考えると意味が見えてきます。ハワイ語は主語にあたる言葉が後ろ、動作を表す言葉であるとか、述語にあたる部分が文頭にきます。この文もノカプエオカヒのところは述語、主語はケアロハになるので、ケアロハ、どんな気持ちかわからないので、とりあえず思いはとしときますけれども、思いはカプエオカヒ、プエオカヒっていう船のための船のことを思っていると。思いはプエオカヒ号に向かっている。プエオカヒ号のことを思っている。そんな意味になります。このノカプエオカヒと後半のケアロハを入れ替えたのは2行目です。入れ替えると、ノカプエオカヒ、このので始まっているこの後ろの部分が前のケアロハを修飾する位置になっているので、プエオカヒに対するケアロハ、思いと、プエオカヒに対する愛、プエオカヒのことを思う気持ち、そんな意味になります。位置が変わると言葉の役割が変わってくるっていうところを見たんですけれども、次に脳が何変わるとどうなるのかっていうところを見てみたいと思います。なは何々のためのではなくて、何々によってと、英語の by にあたるような意味を持つことがあります。これもそのタイプで、ノカプエオカヒのところは、プエオカヒ号によってと、のは何々のためのと訳しましたが、なはプエオカヒによってと訳さないといけないんですね。そしてナカプエオカヒが文頭に来ているので、やはりケアロハのところが主語。どう訳せばいいかというと、思いはプエオカヒ号によって、直訳するとプエオカヒ号によってどうしたのかっていうところがハワイ語には含まれてないんですが、ここはプエオカヒ号によって運ばれると、そういうふうに訳すこともできると思います。行為者、誰がしたのかっていう
ことが語られていて、何をしたのかっていうことが歌詞なんかにはなかったりすることも多いので、そのあたりは想像を膨らませて訳していけばいいところなんですけれども、ここで注目しておきたいのは「な」と「の」で意味が変わってくるっていうところですね。ミュージシャンが「の」と「な」を自覚的に選んで歌ってるのかどうかっていうのは本人に聞かないとわからないところではあるんですけれども、訳す時は意味が違うので、そのあたりのところはノーなのかナーなのかっていうところは意識したいところかなと思います。最後に、どうしてこのノーとナーがこんなに意味が違ってくるのかというところをお話ししたいと思います。まずノーについて。ノーっていうのは見ての通りなんですけれども、O に N がついたものがノーなんですね。なので意味も共通するところがあります。おっていうのは何々のと、英語のオブに当たるような仕方で訳すことができる言葉なんですが、おに N がついてのになると、の何々のがですね、何々のためのと N がつくことでのためのと、ちょっと意味が変わってるんだっていうことがこれでお分かりいただけるかなと思います。おはオブ、のはフォー。さっぱりこんな風に理解しておくといいと思います。次になについて見てみたいと思います。なについて考えるときも基本になるのはやっぱりあなんですね。あっていうのは先ほどのおと一緒で、何々のと訳していいときもありますが、おとは違ってあは能動的な意味合いを持っている言葉なので、のではなくて何々がと、例えば私のではなくて私がするとかですね、そういう意味合いで使われるがです。がと訳した方がいい場合が結構あります。そしてこのあに N がついたものがななので、やっぱり意味的にはなもあと共通するところがあるんですね。なは誰々が手に入れたとか、あるいは誰々によって何かが行われるとか、やっぱり能動的な意味合いで使われることが多い言葉なんですね。ノカプエオとナカプエオの違いだけでかなりハワイ語のルールをご説明してきましたが、Zoom でお届けしているメレで学ぶハワイ語講座では、メレの歌詞をかなり細かく見ることで、こんな風に語り手の気持ちが読み取れるっていうところをたどりながらメレの世界観を味わう、そんな講座としてお届けしています。リアルでZoom講座を受けていただけない場合も、録画を視聴することで受講していただくことも可能です。受講についてはスキマルリリーのハワイアンソングブック、私のブログでご案内しておりますので、よかったらそちらの方を見ていただけたらと思います。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。